島くん。1番小島。2番サード砂栗生くん。給水ターン攻撃は3番ファースト藤ヶ森くん。4番レフト工藤くん。4番工藤。八戸工業大学第一高校の攻撃は6番キャッチャー砂羽結人くん。
9番藤田君に代わりましてタコ君、バッターはタコ君、背番号14。
内賀森くん、3番内側森。レフト、龍君、市内工業大学第一高校の攻撃は5番滝川くんに代わりまして亀井くん、バッターは亀井くん、背番号1。
1番ライト千葉君、ライト千葉君、背番号19。